シズリー・グラークですか。はい。サメとクマですね。ちょっとビジュアルほとんど一緒っていう。もじゃもじゃ。シズリー・グラークはね、皆さんの反応が楽しみですね。そうですね。いいビジュアル、メインビジュアルもね、サメとそのクマが合体した、すごいいいビジュアルなんですけど、果たして何が出てくるのか、ちょっと楽しみにしていただきたい。はい。そして、これも合体系ですか。はい。ウェアシャークですかね。はい。ウェアウルフって、狼男のことを英語でウェアウルフって言いますけど、はい。それの、サメ版ですね。はい。それ以上の説明は特にないです。ない。いらないんじゃない？はい。はい。あと、上映するのが、マウズっていう作品なんですけど、はい。はい。ジョーズが、JAWS ですね。マン、人になるので、マウズって作品で、サメと人が合体したやつですね。それ以上の説明特にない。ないですね。はい、ない。皆さん、ぜひお待ちしてます。